それではクレートの特徴に関して解説していきます。ちなみにですね、クレートトレーニングの詳細に関しては別動画でも撮っておりますので、ぜひそちらをご覧いただければと思います。で、そちらの動画でも解説はしてるんですけれども、クレートに関してはですね、ほぼ寝るスペースというようなイメージですね。先ほどのサークルケージに比べるとですね、居住スペースはかなり制限がかかりますので、リセットする場所というような感じですね。具体的な使用例としましてはですね、例えば災害時とか、あとは、移動時、それから一時的なお留守番とか、あとは一時的に行動を管理したい時とか、こういった場合に使用されることが多くありますね。